一口ちょうだいって言われて断られへんやつ。それ一口ちょうだい。あ、全然いいよ。それ一口ちょうだい。あ、俺と間接キスするつもり。全然いいよ。それ一口ちょうだい。あ、6分の1。それ一口ちょうだい。2分の1。それ一口ちょうだい。まあ、シェアハピやもんな。全然いいよ。それ一口ちょうだい。いや、他のやつとかもあるけど、まあ、全然いいよ。それ一口ちょうだい。いっぱいあるし、全然いいよ。え、どうした、どうした、手が、手伸びてる。え、手も伸びてる。あ、ゴムゴムの実やった。それ一口ちょうだい。全然いいよ。それ一口ちょうだい。2.5 倍。普通のやつより 2.5 倍。うん、2.5 倍。ちょっとラウンド1とか言ったら高なるけど、2.5 倍、250円。全然いいよ。それ一口ちょうだい。あ、全然いいよ。うわ、苦しいわ、うわ、お、お。それ一口ちょうだい。全然あげる、もう全然あげる。どうぞどうぞ。それ一口ちょうだい。あ、全然いいよ。はい、ということで今日も動画見ていただきありがとうございました。ということで今日は一口の対処法じゃないな、ね、断れないやつの感じの人のやつです。はい、ちょっと新しいタイプのやつなんですけど、これあの桃太郎オフィスさんがやってたやつ、めっちゃ面白いあのクリエイターの方いるんですけど、それの形をちょっとあの、はい、正直にパクらせていただきました。ありがとうございます。めっちゃ好きで見てて、だからちょっと取り入れてみました。はい、どうですか。まあよかったらちょっとコメント書いてください。面白かったら面白かったで、皆さんぜひね見てください。いっぱいグッチョ。